私はモニカ・バイス・ビント、誇り高きバイス・フリューゲルに所属する立派な軍人だ。私に課せられた責務はこの国に関することを調査し祖国へ報告するというもの。その重要な責務を果たすためバイス・フリューゲル・ランドソル支部を結成した私は日々この町で大活躍を繰り広げているのである。そんな私の夢は立派な軍人として祖国の役に立ち、ゆくゆくは誇り高きバイス・フリューゲルを率いる帝督になることだ。もちろんそれは簡単なことではない。帝督になるための道は辛く厳しい。だが私はその大きな夢を叶えるため今日も京都で活動しているのである。さあ行くぞ、輝かしい未来へと向かって。帝督への道も一歩からだ。次回、魔法帝督ラブリーモニカ、レッツゴーマジカルカルテット。今何か妙な言葉が聞こえたような。